はい、どうもジュンです。今日なんですけど、今日は肩トレを、僕と一緒にやってみよう動画です。で、最初はですね、ショルダープレス、これを少し軽めでいいんで15本で、終わったらそのまま座った状態でサイドです。で次が、肩の後ろ、リア。で、ここで1分間レスト取ります。で、このシリーズもね、ダンベルだけでレスト1分で、動作はまあ1分ぐらいとしたら、10分以内で全部終わりますんで、時間ない、でも体ね、パンプアップさせたいって人は、ぜひ試してみてください。重量設定は普段のマックスの 40% から 60% ぐらいで3種目組み合わせる。で、ちょっと肩の種目は回数を多めにして、しっかり追い込んでいきます。2セット目が終わったんで、ここからまた1分ですと。で、これ思ってるより結構きついんで、3セット難しい人は2セットでもいいです。めちゃめちゃ張ります。
はい、これで3セット終了です。レスト1分で、3種目連続でやってあげると10分以内にね、ものすごい強烈なパンプをやって、動作終わりますので、ぜひ皆さん僕と一緒にやってみてください。